皆さんこんにちは。今日ご紹介するのはこちらのマックスインさんからリリースされております9インチのポーダブルナビルートご紹介します。こちらのナビゲーションは9インチながらも価格が1万6000円と非常にリーズナブルな価格で出されているナビで、かつポーダブルですのであっという間に取り付けができる非常に設置しやすいナビになっておりますので、こちら興味のある方は最後までご覧になっていただければと思います。またマックスインさんはこういった 1D のオーディオ等も出しております。 DVD プレイヤーご紹介をさせていただいたんですが、こちら今1万円程度で買えてしまいますし、ウェブサイトで公開しているカセットデッキなどもあったり、かつ CD とかカセットとか聞かないという方は Bluetooth のメディアプレイヤー5000円ぐらいの価格で買えてしまうということで、オーディオ機器が備わっていない車、トラックとか、また私の車のようにフィット3とかですと年数が経っている車になってくると、使い勝手としてはかなり悪いというのがあると思うので、こういったオーディオ機器が非常に有効的になってくると思いますので、こちらのご紹介を今日はしていこうと思います。私これは1ヶ月ぐらい今使っておりますので、こちら使ってみての機能の特徴をご紹介していこうと思います。取り付け的なところでの特徴なんですが、こちらになります。冒頭でもご紹介したんですが、あっという間に設置ができるというお話をしました。でこのように私は携帯のスマホホルダーについているこちら、ここの吸気口に取り付ける、これを使ってこのディスプレイを固定しています。でマックスインさんの場合ですと、こういったスマホホルダー的な少し大型化されている、これが今付属されているんですけれども、この車によってはどうしてもこの設置するところが定まりにくいという場合もあったりすると思うので、私の場合はこちらがあったので、こういったものを使って送風口に取り付けると、このような形で、これによってすぐに設置ができます。でかつこちらに電源ケーブル、あとはRCA ケーブル、これは DVD につながっているものなんですが、通常ですとこちらの電源ケーブルをつける、これはシガーになります。それを取り付けることによってすぐ起動して立ち上げて使うことが可能であるということ、ここがまず最大の特徴になってくるかなと思います。後ほど紹介するんですが、こちら RCA ケーブル、 DVD プレイヤーつけてるので、このモニターで DVD を見ることも可能です。こちらは後ほどご紹介をしていきます。二つ目の特徴は何と言ってもこのディスプレイの明るさになります。昼間どうしてもディスプレイが暗くて見えない、特にこのフィットについた純正のナビは特にそうなんですが、画面が暗くて見えない。かつ純正のナビですとこのように傾斜、角度がどうしてもついてしまっているんで、この光で見えないケースが非常に多かったんです。ですがこちらはポーダブルなので、もう任意の自分の好きなポジションにこう合わせる。運転席向きに向けたかったら運転席に向けてあげればいいですし、助手席に人がいて何か見たいという場合は助手席に向けられるし、火が当たって見えにくい場合は少しこう下向きに向けてあげれば見やすくなりますし、何よりこれは本体設定、ここのバックライト機能っていうのがあって、この明るさ調整ができます。昼間運転する頻度が多い方でしたら、もうこのバックライト設定はマックスにしていただければ鮮明に映ります。例えばナビゲーション今立ち上げますけれども、非常にくっきりと、こういったナビゲーションとかですと細かい道のルートを見ないといけないので、やっぱこう9インチぐらいないと見えにくいというのもありますし、鮮明に見えた方がナビゲーションとしての機能としても役立つと思いますので、そういった意味では非常にこれは見やすいナビになっていますので、ご年配の方ですと
近くが見えにくいと言われる方もいらっしゃると思いますので、そういった方にとってはすごく大きくて見やすいナビになっていて、おすすめできるのではないかなと思います。三つ目は、なんといっても、こちら、テレビが見れる地デジ対応になっているというところになります。立ち上げたんですけれども、このようにテレビを見ることも可能です。で、さらに、受信の感度が悪い場合は、ここにアンテナがありますんで、このアンテナを伸ばしていただければ、より受信感度が高くなって、快適にテレビが見れるようになるということになります。ポータブルのナビで、これだけテレビが見れるのであれば、非常に満足のできる機能性を兼ねてるんではないかなと思います。で、今、こちらの番組、地デジで視聴ができるんですが、ここを押すと、録画中ということで表示が出ます。テレビも SD カードに録画ができて、後でじっくりと視聴するということも可能になっております。こちらのファイルを押していただくと、このように先ほど収録した、録画したファイルが見れるようになります。押していただくと、このように過去の録画したテレビの表示ができるようになりますので、非常に使い勝手としてはいいのではないかなと思います。私がすごくいいなって思ったのは、DVD プレイヤーを使うことによって、DVD が見れてしまうということになります。それをご紹介していこうと思います。今これは Bluetooth になってるんですけど、切り替えをすることによってディスクにします。DVD が入ってますんで、再生をします。このような形で DVD も再生ができるようになります。それでは実際にこのナビを使ってみたいと思います。まずこちらのメニューを押していただいて、目的地を設定します。で、今回こちら、東口に設定をします。で、その状態で、目的地設定。で、ここにいろいろおすすめルートとか、一般優先、高速、最短距離とか、まあ、こういったものが選べるようになっています。例えば、最短距離でナビ走行案内。まあ、これでやってみたいと思います。まあ、そうしますと、このような形で出ますんで、案内開始。はい。こういう感じになります。で、まずここ出てみたいと思います。で、このように速度取締りエリア、こういった表示も丁寧にしてくれるっていうのが、このナビの特徴になっています。なので、速度のスピード違反、捕まるということも結構減らせるんではないかなと思いますので、嬉しい機能になっているかなと思います。しっかりと交差点の案内、まあ、こんな形で案内もしてくれますので、道に迷うということも結構少ないんではないかなと思います。で、ここを押していただくと、こういう感じで全画面に切り替えることもできます。で、道を間違えた場合でも、ルートの再計測ということでやってくれます。アナウンスも結構うるさくなくて、くどくない
周波数帯域のアナウンスになっているので、耳に入りにくくて非常にいいと思います。もうちょっと細かく見たいということであれば、詳細を押していただければ見ることも可能です。はい。で、これでちょうど駅に、目的地に到着ということで、滞りなくしっかりとナビも機能してくれますし、道に迷うということも非常に少ないかなと思います。あと先ほどご紹介した通りなんですが、今西日で非常にナビの画面が見にくいはずなんですけれども、高輝度 LED を使っておりますので、西日が差し掛かっているめちゃくちゃ眩しい状況でもくっきりと画面が見えるところもお分かりいただけるんではないかなと思います。ってことで、今回こちらのマックスインの9インチのポータブルナビ、私1ヶ月使ってみたいいなと思った機能の特徴についてご紹介をいたしました。まあ、いくつかいいなと思う機能を挙げさせていただいたんですが、やはりナビゲーションを例えば使うとしたときに、昼間でもナビ画面が見やすいバックライトの明るさを保っているというところがすごく使いやすくて見やすいナビになっていて、それが1万6000円ぐらいの価格帯で手に入って、かつすぐに付けられてしまうというところがものすごくこのナビの長けているポイントなのではないかなということを今回感じました。はい。ってことで今回はこちらのマックスウィンの9インチのポータブルナビ。こちらの商品の詳細は概要欄に貼っておりますので、ぜひ興味のある方はご覧になってみてください。また、話が前後しますが、DVD のワンディンプレイヤー、また、Bluetooth のメディアプレイヤー、そういったものもリリースしておりますので、ぜひ興味のある方はご覧になっていただけますと幸いです。それでは失礼をいたします。